悲しみの向こう、片柳宏。6月11日。天に帰る。天から降った雨は大地を潤し、豊かな実りをもたらして再び天に帰ってゆきます。私たちの命もそれと同じ。天からこの世界にやってきて、たくさんの人たちと出会い、豊かな愛の実りをもたらして、再び天に帰ってゆくのです。